はい、コナンです。ヨーカーウォッチプニプニやっていきたいと思います。 SS 妖怪の出現率アップガシャ、前回10連引きましたけども、なかなかね KJ 出ない、そしてピンクエンペラーも出ない。なのでちょっとね、また今日ガシャ引いていきたいと思います。前回の動画でちょっとアンケートを見てみましょうか。ガシャで何が出ましたか。結構ねこれ見ると KJ21%、 パス 21%、 結構出てるじゃんって思うよね。まあだまあそうは言ってもね、一番多いのはゴミ 36%、 そして回す気にもならん 21% ということで、相変わらず闇ガシャではあるとは思いますけども、でもやはり出現率アップは来てる。おっと来たか、ゴールドのミスパー。おーっと覚醒吹雪姫、これは当たりでしょう。やったぜ。ちょっとねコメント見てみましょうか。エジソンの電気が来たけど仲間にならない。わかるわかる、パス系はね二重抽選、これが厳しいよね。 KJ 欲しい、僕も欲しいです。なんとかねこのイベント期間頑張ってね KJ はねゲットしておきたいと思います。 SS ランクスコアアタックでも使えるしね。アニメ見たことないけどランマって女の子なんだ。男と女だよ。まああれだよ、あのマツコとかあんな感じ、一行とかね。闇鳴らす五郎って聞こえるのは私だけ？いや言ってます、闇鳴らす五郎って言ってます、すいません訂正します。こんだけ妖怪揃っててなんでスコアターやらん。まあ確かにそうだよね、今回まだスコア、今回まだっていうかスコアターの動画ってあんま僕上げてないよね。一応ねスコアターはやってはいるんですけど、まあ動画的にはね上げてないよね。今回ちょっとね限定のスコアアタックということで、ヤーメルンジャ先生スコアタ動画上げようかなと思っています。ちょっとねいつ上げれるかはちょっと分かんないけどね、まあこのイベント期間中に。そして今回2万5000位までに入れば闇鳴らす五郎が、闇鳴らす五郎じゃない、闇鳴らす五郎もらっても嬉しくないな、ヤーメルンジャ先生がねもらえるということで、結構通常のスコアアタックよりは簡単ではないけどね、多分たくさんやる人も多いんでね、難しさはあると思いますけども、まあちょっともらいやすいということでやりたいなと思います。そして闇鳴らす五郎、闇鳴らす五郎じゃない、完全に言ってるな神鳴らす五郎、こちらスコアアタックでボーナス 300% つきますよね。まあ一気にこれで4倍ということで、この神鳴らす五郎あるとないとでは全然違うよね。どうなんだろう、どれぐらいの人がゲットできているのかそのあたりが分かりませんが、僕はね運よく神鳴らす五郎ゲットできているので、これはねちょっとチャンスかなとは思っています。まあそうは言っても神鳴らす五郎があるだけでは、あっとゴールドのミスパー来たか、KJ、 おーっと生ハゲだ、 S ランク、まあでも嬉しいけどね、勇ましのアタッカー、まあ確実に使える妖怪。まあしかしそうは言っても今回 SS の出現率アップなんで、まあ SS 覚醒吹雪姫取りましたけども、いやいやいやもっと欲しい。ああ A ランクチョコバナーナ、まあ A ランクはね A ランク縛りのミッションとかで使えるんで、これはこれでいいけどね。さあ今回のイベントでゲットしたスペシャルなコイン回していきます。これはね確定なんで期待できます。おーっと富士見5000、これは嬉しいよ、これは使えるね、回復。さあ技レベル上げていきます。さあそれでは今回のガシャでゲットしたキラコマパスを使ってキラコマゲットしたいと思います。使う妖怪はこちら、ヤマタンデカプニ妖怪、そしてモテモテン、最近ゲットしたね一押しのモテスキル妖怪、そしてズグキュンタ B ランク、ウラキュンタ A ランク、そしてイケメン犬夏木のオールスターでいきます。さあこれでねもうモテスキル全て3回ずつ出し切って、そして好物も一番いいのを与えての挑戦でいきます。もうこれで落ちなきゃ後悔なしです。さあキラコマなんとかね何体か落として技レベルどんどん上げて、できればねマックスまで上げたいと思います。さあ行くぜ。さあ好物先に与えておきます。これね最後にあげようと思うと忘れていつもねあげずに終わってしまうんで、
もうそれすっげー後悔する。もう夜も寝れなくなっちゃうんで、これは最初に与えておきます。さあ、もうあとはモテスキル出すだけですね。皆さんはこういうパスケ妖怪挑戦するとき、どんなメンバーで挑戦していますでしょうか。どうなんだろうね、夏木スキルの妖怪って結構たくさんいるので、まあいろんなパターンが考えられるというかね、人それぞれやっぱ好きなキャラクターとかね、育てているキャラクター違うんで、まあいろんな選択肢があると思いますけども。さあ、イケメン剣 S ランクの夏木。そうだよね、チョコリーナとか持ってる人はいいよね。僕はちょっと持ってないんで使えませんけども。さあ、ヤマタンで膨らめてどんどん出していきます。キラコマはね本当に使える。今回のヤーメルンジャ先生のスコアアタックでも不思議族はね確かプレイ条件に入っていったので、まあ一番最有力候補というか使いやすい、スコアが出しやすい妖怪だよね。最近結構なんかイベントの限定ガシャでもキラコマパスって結構入ってるよね。そしてあの SS 選べるコインなんかでもねありました。2900円、高えな。まあでもどうなんだろう、キラコマの価値を考えればまあ妥当な値段というかね、そんなに高くないのかもしれないけど、今回のねあのヤーメルンジャ先生のスコアアタック、どういうメンバーでいこうかなってね今いろいろ悩んでいます。いろんな選択肢があるよね。アタッカーはどうだろう、やっぱりキラコマアタッカーに持っていくのがいいのかな。あとポカポカも使えるんで、福60とかね謎り消しスコアが伸びるキャラありますよね。もしくは単体攻撃系でいくのがいいのか。まあスコアアタックスコア伸ばすんで、やっぱりスコアアップの能力を持った花坂 G とかエジソン、このあたりは多分入れるよね。そしてスコアアップと攻撃力アップ、このあたりも入れる。まあホテイソンとかね、ピンクエンペラー、ピンクエンペラーもちょっと僕持ってないんで入れれないんですけども、まあ、あとコマジロー S 一角とかね、ポムポムプリン S もありますね。結構迷う。デビビランも入りますね。今回うすら影もありということで、黒い妖怪ウォッチを使ってうすら影のメンバーで行くっていう選択肢もありと。さあ落ちろ。おーマジか、マジか、経験値だわ。これは厳しい、これは厳しい。まあしょうがないね。まあ何も落ちないよりはいいでしょう。まあ何も落ちないっていうのはないか。さあ、それではミッションステーキングへの挑戦やっていきたいと思います。ニョロロンのみでクリアということで、まあ僕の持っている強いニョロロン入れていきましょう。なんだ竜王、ニョロロンが多いほど強力。そしてオロチ、影オロチ、釣られタローマル S ボスですね。こっちの方がいいかな。竜神も単体攻撃使えそうだね。なかなか迷いますね。これでいこうか。ステーキングやっていきます。プレイ条件ありですね。さあ、今回追加されたミッションって結構難易度が高いんで、なかなか苦労している方も多いと思います。ニョロロンはね、まあ、うまくヤマタンでフィーバータイム中に技が何回か出せればいけるかなっていう。さあ溜めていきます。おっとヤマタン、ヤマタン以外は溜まりましたね。まあヤマタンなしでもいけるでしょう。さあニョロロンが多いほど大ダメージ。さあそして竜神の単体攻撃。さあ下の方消していきます。さあついでにこれ落ちてくれたら嬉しいんだけどな。おっとワンフィーバーでは辛いね。ちょっとヤマタンが溜まってなかったっていうのがねちょっと厳しいところですけども。さあもう一回出せればいけるかな。もう一回フィーバータイムまでは引っ張らなくてもいけそうでしょうか。あーやばい、残り9、やばい。おー行ったぜ、ギリギリでしたけどね。なかなかいい勝負、いい勝負っていうのかな。313Y マネー
さあミッション報酬いただきます。1000ワインマネー。